Welcome to シルチャンネル。どうもシルです。いかがお過ごしでしょうか。ガンダムジョラマフロントもう間違いないぞ。はい、やっていきます。シルはまだが回復できました。まあだと近距離なんで無理に使わずですね。周囲に時間かかっちゃうからね。範囲にいないより味方の攻撃速度 20% アップする。いや、いいキャラだと思うんですけど、まあけど、って感じですね。それよりも、その先ですよ。ガンダム、75,000はちょっとなガンダムが欲しいんですけどね。ガンダムを育てたい。シャゲルは射程が、移動速度が速くて、確保してた男とかなってても、ダメです。このゲーム修理がかかっちゃうから修理しないで済む。まあ今の段階でねの話です。こう裏木、ラインとしてはジムよりも5年になるともう桁がおかしいから、まあこっちですね。まず次の目標はここアストレイ。 HP がバカ高い。2150エース級、エースなんて別におまけなんだみたいな。アストレですな、次はね。で、ここでしかやれないやつを、まあね、ボーナスステージとかね、それ用に使うって感じですかね。さあ行きましょう。今ちょっとね、本体のレベルを上げるためにやってるんですね。エリちゃん。いや、使わないよ。出撃にお金がかかっちゃう。アマだ。一応使ってみる。砲台一つだしね、いやそれよりもまあいいや、白アマだ。ミナミが死ぬのを黙って見てるなんて、もうサイド2の二の舞はごめんだ。ごめんだ。さあ、まあそれでもアッガイは第一級ですから。08招待、白をアマだ、出るぞ。な、撃てよ。600いるんですけど、攻撃速度速い。やったぞ。さすが上位、ちょっと上位の。パイロットの戦い方があり。一撃で仕留めてやる。はい、どうだ、俺にだってやれるんだ。お、攻撃速くなった、強いね。よかった、できたじゃないか。できたじゃないか、強いですね。世界各地に散らばるってパイロット、これなんだよ、ボーナスゼリア。まあ、その前にやることがあるので、まずはこっち。砲台が2つね。08招待、出撃する。出撃する。いやーね。ボーナスきついんじゃないかなっていう、前回ボーナス返り討ちになっちゃいましたね。08招待、白をアマだ、出るぞ。出るぞ。やったぞ。たまるの早っ。圧倒的に早いんですけど、シャーザクとかと比べて。よし、敵フロントコアを破壊した。やっぱり声取り直しですね、フロントコアとか。倍返しだ。さあ、倍返しです。どんな戦場だって切り抜けられるさ、信じ合うことができればな。はい、
で、何をしたいのかっていうと、コアのレベルですね。レベルアップをしたいです。階級が低いために、いや、ウェイウェイウェイ、マジか。一等辺に上げてくださいとか言ってるわけですけど、なんということでしょう。じゃあ作るし。まあ待てよ。次のだけど、これなんじゃねえの。さあどんなもんでしょうね。エースは配置されてないですね。あ、今回のボーナスの方がやりやすそう。白山田は突っ込んで死なせたくないので、起こすと消費されないじゃん。やったね。よし行くぜ。ボーナスステージ。あ、だけど狙われてるし、マジか。モブのが強い。いやー、これいけんじゃね。これいけるでしょ。数の勝利だ。戦いは数だよ。戦いは数だよ兄貴ってやつな。やった。ルナマリアはいなくなったか。でかくね。 HP 全回復したぜ。しかもよっしゃ、追加速攻やっときゃよかったね。失敗した。あ、お金がマックスになる。あ、じゃあこれがなんか買おう、作ろう。行きましょう。この後で変えられることが分かったんで、2万を使うと、あ、だから4万で上げられるんでしょ。うん、レベルアップ4万でいけるから、じゃあゴールドじゃなくて資源の方がいろいろとアップグレードに使う。まあお金も大事なんですけど、現時点ではね、まあどっちも大事よこの手のゲームは。だけどレベルアップをさせておくといいので、同盟タワー、あ、これとかいいんじゃね。1分でしょ、4000で作れるが。今だけどそんなのこっちよりも、まあ、1分で作れるから作っちゃうか。見よう見たい。見たい、そんなことより見たい。
だけどそうするともう2つこあ作れない。ね、まあ、ガンダムが欲しいですけど、HP 低いからね。ここの辺の上位になってくると HP が高い。自分で動かせるわけじゃないからね。そこは。あくまでもパイロットがいるよっていう話なんで。お、クエスト達成しました。ね。序盤はクエストとかがたくさんあるので、ある程度資金には困らないのかなという感じでしょうか。攻撃 G バースト。これトーラス、あ、これ全然わからない。全くわからない。あ、ガンダムヘビーアームス。あー、それは知ってる。トーラス。サンクキングダム。意味がわかんない。ガンタンク R44。ゲドラフ。これは知ってる。タイヤでしょ？シャッコ。なんだこれ、色物バカだな。あ、これいいじゃん。25万。あ、4000で回復できんじゃん。ガンタンクまでは。安いね。トーラス。トロワーバーキン。あ、こっちも射程。フルオープンアタック。G バースト。あ、いいんじゃない？射程キャラ2つ。で、7万、デスアーミー。G ガンじゃないですか。お、ドーモン！お、これは惜しい。ゴッドガンダム。ゴッドガンダムは。ゴッドガンダムはどこですか？ガンイージー、デナンゲー、知らねえ。こいったー、攻撃力高えー400万開発9日。ベルガギロス。ターン A が一番下にいるって。おひげさん。ウィングのゼロもいる。おいおい、桁がおかしくねえか、どんどん。はい、トーラス完了。コストが安いね。安いから作っちゃうか。トーラスサンクキングダム。攻撃力高いしね。移動速度が若干いい。まあ、その前にトロワーバートン。ゴールドプラントじゃなくて資源プラント。あー、フロントカーレベル4に上げなきゃダメ。マジっすか。これ余っちゃうね。余らしたくないんだけど。配備する上中にエースの HP が 10% アップ。4にしなきゃいけないよと。じゃあストライク HP 4000になるな。いいんじゃない。射撃タワーレベル4000ぐらい使っとこう。前方へ向けて範囲攻撃を与える。フルオープンアタック。ガンタンク立ってるんですけど、かっこ悪かっこ悪。
やったっいや、まあいろんな考え方があっていいんですけど、あんまりあのフォルムは好きじゃないな。しゃあ、じゃあ制圧戦でこっくりやせばレベルアップできるから、フロントコアのレベル上げられるから。ガンダムがもういるんですけど、レベル6行こう。いや、ここは使わないよ。なんかしなくても多分大丈夫だし。おおお、ね、419、420、リオ。トーラス。キリエン。ザク2は攻撃力が、移動速度。まあ、ザクは旧式だからね。ただその分出せる数が少ないのか。ああ、なるほど、そういうのがあるんだ。微妙にね。まあ、レベルも上がったってのもあるでしょうし。まあ、とりあえず10にしましょう。おお、いろいろ出てきた。わかった。指示された戦場へ向かう。向かってくれ。砲台が2つ。作ってる最中だ。戦闘記録001。記録者トロワと名乗っている。トロワ、まだヘビーアームズ。玉切れになる前に蹴りをつけさせてもらう。ほほほ、任務目標を破壊した。3000ダメージが出てるんですけど。ガンダムを見たもの、生かして返すわけにはいかない。マジか、3000ダメージとか出てるんですけど。任務完了、次の戦場へ向かう。強くねこれ。お、チャレンジャー。エリアチャレンジャー。兵長。おお、すげえ、めっちゃ硬そう。え、サイコガンダムみたいのいいんですけど。おお、サイコガンダム、モビルアーマーとかいるんですけど。え、マジっすか。すげえ。これは難易度が高そうだぞ。了解した。出撃する。あ、やべ、救援やっとけよかった。まあいいや。サイコガンダムいいんですけど、マジかよみたいな。クライア、いじめるのをやめて私に優しくしてよ。うわ、え、そっち行っちゃうの。なる
で不確な攻撃。あ、これダメだわ。これ以上は覚悟がなければ戦えない。引くぞ。あれはダメです、あ、上がった。まあまあまあ楽しめなかったけどね。無理だもんあれ現状は。それこそあの3万のやつとかやればいいんですけど、時間的にキャンキャッキャッ。はい、で試験プランドを上げて、時間短縮、4枚しか3枚しかない。ビルチャージャーくよこせ。いや、やっぱこれ必要だって、1万15万でしょ。必要必要。何かあった時用のために、あ、コスト高いけど何機出せんだろうな。あ、4機しか出せないのか。4機ね。だからこれだけ HP が高いんですね。まあだけどそれでも十分ですよね。そういうデメリットがやっぱあるんですね。いやだけどこれは絶対 あった方がいいよ。ストライクガンダム作っちゃう。これなんだろう。あ、回復ね。あと3、4時間では待機。ほうほうほう。ビルドチャージャーないの？さっき使っちゃったからね、戦艦のために。まあ、しゃあない。行きましょう。二等兵ですよ。砲台なんてないしね。了解した。出撃する。まあ行きましょう。結構連戦できるんですね。戦闘記録001。記録者名トロワと名乗っておこう。余分な時間を取られた。余分な時間を取られた。俺の自爆症を。これ案外範囲狭いですね。全兵装使用、一気に殲滅する。この辺の全部3。なるほどね。こう防壁を壊すのにちょうどいいっていう感じですかね。自爆装置が無駄になったな。自爆装置。
もう一個ぐらいいっとく。ほ、もう守りに入ってるぞ。了解した。出撃する。そう、貿易も作んないといけないんだね。戦闘記録001。はい。記録者名トロワと名乗っておこう。余分な時間を取られた。生かして返すわけに行動を起こすべきではなかった。防壁破壊は素晴らしいですね。自爆装置が無駄になったな。自爆装置、どんだけ自爆したいんだよって。期待数がレベル上がると1プラスされるんですね。だレベルどんどん上げて、あっ結構頑張ってるよ。ベース弱いけど。ボーナスエリアですって。ああ、このパターンね。これ難しいんだ。はい。そんな感じ？とりあえずこの辺かな？今回はね。あとやれることがもうないし、開発中で開発中でしょ？射撃タワー開発中で。で、これを。イェイ。制圧戦防衛。フラワーも2回撃破する。フラワー1回こう倒したよね。オプションで防壁ビルドチャージャーをよこせ。フロントカーをレベル4にすればガーディアンタイプ。まあそんな感じでございました。ここはちょっと待ちですね。これが終わる。まあ3つ使ってもあと1時間待たなきゃいけないということなので、少しずつやっていこうかなという感じです。それではですね、今回ガンダムジロラマフロントをやっていきました。最後まで見てくれてありがとうございました。シルビでした。